はい、いよいよ当日になりました。オフィスコマキエンジェルコマ未来を変えるヒーリング占い幸せ5エンジェルということで、今日はこちらのブースです。はい。そして、こんにちは。はい、そして今日出演してくださる、はい、よかったらじゃあマスク外せますか、一瞬。はい、さや先生です。開運のジュエリーアクセサリーを一緒に作ります。いらしてください。はい、あやか先生です。天命ヒーリングの、認定カウンセラーでもあります。今日は活躍してくれます。よろしくお願いいたします。